はい、ひとりさんの独り言、もう本当にこれおまけです。このテープを聞いた人にだけね、特別のお話ですよ。実のことを言うとですね、私のお弟子さんたちっていうのは、もともとはですね、仕事のお弟子さんじゃないんです。精神的な話のお弟子さんなんです。だから、主に言ってると、さっき言ってた、完璧の話とかね、人相の話とか、運勢の話とか、そういうのを聞いてた人なんです。で、そういう人たちに、精神的な話をしてたときに、実は仕事も全く同じだよっていう話をしたんです。ね。で、どういうふうに同じなんですかって言ったときに、こういうことなんです。例えば、駅でそば食べてると。駅そばを立ってこう食ってるとしますよね。でこれがまあよくわかんないけど300円だとかという話ですと、知らない人がそれを見たときに、ずいぶん貧しそうな生活してるなとか、ね、あ今日はあの人ラーメンかとか納豆定食かとかいうのありますよね。で一例なんですけど、例えば私もそういうようなものをよく食べてるんです。その時に必ず自分は今日は寿司にしようかなと、カツ丼にしようかなとか、ね、スパゲティがいいかなとか、でもまあ今日はラーメン食いたいなとか、といういろいろこう考えた挙句の、納豆定食なんですよね。いや本当に納豆が食いたい時もあるんですよ。そうするとそれはいろんなものを蹴って納豆定食ですから豪華なんですよ。豪華なんですね。ここが問題なんだけれど、納豆定食だからわびしいんじゃないんですよ。納豆は美味しいんですよ。で、じゃあフランス料理が、フランス料理なんなもんとかって言っちゃいけない。フランス料理食ってる時はフランス料理が美味しいんです。わかりますよね。ね。だから人間というのはいろんなものを食べた時に、納豆食いながら、フランス料理食いたいなと言うと、急にわびしくなっちゃう。わかりますよね。で納豆の時は納豆美味しいなと、そこで幸せになるんです。で幸せとはその場でどういうふうに幸せになれるか。で幸せというのはある程度の頭と努力がないとなれないんですよ。不幸は来るんです。ほっといても怠け者でも不幸は来るんだよ。嫌なことは来るんですよ。頭ってのは嫌なことは勝手に考えるようになってるね。わかるかい？だけど幸せはある程度の頭と努力がいるんですよ、ね、でその場で今すぐ幸せになる。そうすると例えば人間はもっと幸せになれるぞ、もっと幸せになれるぞって言うと、どういうふうにして幸せになるんですかって言った時、最初はもう花園のでかい花園かなんか見なきゃ、うわ素晴らしく綺麗だ、で素晴らしく綺麗だはいいんだけど、そんな花園なんか一生のうち何回見れるんですか ね。それよりも今日桜が咲いてて綺麗でさ、でもっと達人になってくると、道路にさ今日タンポポが咲いててあんなとこ散歩さ綺麗だよね、人の気がつかないようにことに気がつき出す。そうすると俺って足があって幸せだよなってね、それを気がつかないやつ、なんで俺の足は短いんだろうとか、そんなことはどこでもいいんだよ。ね、幸せというのは気がつき出すと、人の気がつかない、手があって幸せ、目があって幸せ、目開いて幸せ、開かないやつもいたんだな今日とか、ね、そのまま五輪中になったやついっぱいいるんだよ。ね、それが今日も目開いたとか、要は人の気がつかないことにどんどん気がつくんだよ。だからもっと細かいこと、もっと細かいことに気がつくんだよ。幸せなんだよ。で幸せっていうのはある程度努力して、頭と努力があって初めて幸せになるんだよ、ね、そうするとどんな環境だろうが、納得ってようが、ご飯に塩かけて食ってようが、ありがてえな、本当に幸せだな、ね、それ太っちゃって嫌になっちゃうんだって、太るほど飯食えたんだから幸せなの。それで幸せで、じゃあ私そろそろダイエットしようかしらって、それならいいんだよ。太ってることをね、不幸みたく言うけど、飯食えないで餓死して死んでるやつは世の中にいっぱいいるんだよ。ね、何バカなこと言ってんだと。ね、そこを考えなきゃダメなんだ。そういうことを考えると、太ってて
ても幸せ。要は人の気がつかないことにどんどん気がつくんだよ。だからもっと細かいこと、もっと細かいことに気がつくんだよ。幸せなんだよ。で、幸せっていうのはある程度努力して、頭と努力があって初めて幸せになるんだよ。ね、そうするとどんな環境だろうが納得してようが、ご飯に塩かけて食ってようが、ありがてえな、本当に幸せだなって、ね、それ太っちゃってやんなっちゃうの。太るほど飯食えたんだから幸せなの。それで幸せで、じゃあ私そろそろダイエットしようかしらって、それならいいんだよ。太ってることをね、不幸みたく言うけど、飯食えないで餓死して死んでるやつは世の中にいっぱいいるんだよ。ね、何バカなこと言ってんだと。ね、そこを考えなきゃダメなんだ。そういうことを考えると、太ってても幸せ、痩せてても幸せ。ね、何でも幸せ。で、こうやって、何があっても幸せと思うということは努力なんだよ、うん、努力と頭なんだよ。その努力と頭をずっと続けられる人だったら、仕事だってね、今来たらどんなんだってお客さん商売始めて、ここをこうやって改良して笑顔でね、で今を幸せと思ってこうやって一生懸命やれるんだよ。そう、不況が来るんだよ。不況が来たらどうやったらね、ね、お客さんに喜ばれて儲かる会社ができるだろうかって、わかるかい？要するに精神的にどんな時にも幸せになろうっていう気持ちがあったら、どんな不況な時にだってお客に喜ばれる会社なんかできるんだ。だから仕事も精神的なものも私は同じだよ。だからその通りにやってごらんって言ったら俺も日本一になれた。そしたらみんなもついてきて幸せになれたんだよね。だから、精神的なことをやってた人が仕事をやってうまくいくんですかって、いくに決まってんだよ。ね、どんな時でも幸せになろうっていう努力と知恵が出せる人間だったら、どんな不況が来たって幸せになってお客に喜ばれて売れる会社だってできるんだよ。だから全く同じことなのね。始めた時はうまくいかない。だけどそれを改良していけばただいいんだよね。次々明るく明るく改良する。いつも笑顔でいるんだよ。それで勢いをつけるんだよね。それで小さなことにまで感謝していく。いや、これってどこで使うんですか。頭、ある程度の頭と愛情があってやってんだよ。で、それさえできれば仕事だって何だってうまくいくんだよ。怠けてんじゃないよ、いつまで。ね、怠けてて来るのは不幸だけだよ。あんたずっと待ってたって、人間の脳ってのは幸せを考えなきゃ幸せなんかなんないんだよ。ただぼーっとしてて心配事ばっかりするようになってる。なぜかというと心配をしないと怪我しちゃったりなんかするようになってんだよ。だから人間の体、脳がほっとくと心配するようになってんのよ。そういうことなの。だからそれを切り替えていかなきゃいけない。そのために人間は考えるように脳をつけてくれてるの。それをさらに否定的なこと、ついついで悪いことばっかり考えちゃう。あんた何も考えてないから悪い方に行っちゃうんだよ。考えてない時に悪い方に行くんだよ。それをさも考えてるように思ってる。悩んでるの。悩んでるのは考えてんじゃないの。ほっときゃそうなるの。それを、そうだ、改良しよう。人間って不完璧なんだよ。完璧なら神なんだから。ね。だからやってみて改良しようよ。人から好かれる笑顔になろうよ。ね。笑顔になってダラダラやってるより、テキパキやろうよ。そしたら運勢が良くなるじゃないか。こんだけのことができたら、精神も仕事も全く同じだよ。精神的なことから仕事に入った、珍しいですねって、珍しくはないよ、何のことはないよって。で、これが私がこのテープを聞いてくれた人に最後の最後のおまけの話なの。で、以上で終わります。